よし、じゃあ例のこと弱小ね行ってきます。わお、ちょっと荒れてますね。よいしょ、折れちゃった。やっぱあれだね、台風とか来ると倒れるんだよね、杉ってキノコ。いや、綺麗だね。夏の加工山もいいね。暑い、汗だく。空気はやっぱ乾いてんだけど気温が高いのかな、汗がすごい。やっぱ夏だね、影が濃い感じがする。久しぶりなんだよね、山かも実は。なんか4日以来間に高尾山を挟んでくれるわ。まあ、あれは除外として、よいしょ、なんかね、8月って意外と山来る気候崩れてるね。山来る気しなくなるんだよね。なんでだろう。多分ね、やっぱ暑いから高山に行きたくなるんだよね。高山着くとやっぱすごい朝も早いし下山も遅くなるし、ドラム直帯アルプスなんかだと意外には辛いし、そういうとこだと思うんだよね。だから足が意外と遠のく。そこまでしてさ、登るのもなんかなって思ってるのも正直なところだし。よし、着いた。一旦休憩。よいしょ。ああ、よいしょ。
真っ白。バッチ OK。 まあまあまあ、そういう天気予報だったし。だからもうあれだよね、最近の夏は一番引っ越した季節とはなかなか言いにくいよね。晴れないし、あれは危ない、これは危ない、落ちたら死ぬ。落ち着いた。道がよし、あ、残念、何も見えない。登頂。